大気町のインターステラテクノロジーズは今日、観測ロケットモモ5号機の打ち上げを行う予定で準備を進めていました。しかし上空の風が強く、今日の打ち上げを断念しました。ロケットの打ち上げに成功し、高度100キロの宇宙空間に到達すれば、民間単独としては日本で初めて達成した去年5月以来2回目となります。次の打ち上げは早ければ明日午前5時15分からの予定です。今回は新型コロナの影響で無観客で行われ、打ち上げの模様はインターネットでライブ配信されます。